まあ、やっぱ聞いとかなきゃいけないと聞きますが、いわゆるその西松建設とか虚偽記載の問題ですけど、その、まあ、裁判中ですから細かいことは聞きません。ただ僕が一言、聞いてみたいなと思ったのは、 そういうなんか、これはもう昔風の利権とは違うかもしれませんが、それと小沢さんがなんかこうある程度関係があるようなイメージを持たれるのは非常に損かなと思ったんですけど、どうですかね。だけどこれもですね、一つは基本には政治家は活動していくには政治献金を受けなければやってきません、うん、そうじゃないか金持ちしか政治家になれないってことですよ、うんうんうん、みんなの常在で政治活動するのはがき1枚何万人に出すんだって大変な金ですから、うん、ですからそういう意味でまずそこは国民の皆さんがしっかり理解してもらわないといけない。どんなに貧乏でも金なくても皆さんの常在で政治活動できると、それが当たり前のことなんだと。オバマさんそうでしょ、何百億って集めてるんでしょう。だからただ日本の場合はなかなか個人で献金するという風習がない、だから結局企業献金の方が比重としては多くなっちゃうんですけれども、だから僕は今度のことでも何にもその法律にうちの私自身も秘書も違反したこと何にもないと、必ず私は公平な裁判で無罪になると思ってます。総理大臣になるべきですか。いやそれはまあ本人の意思一つでしょう。それで民主党がですね総理に選んで国民の支持を得るか得ないか、これも一つの賭けかもしれませんね。どうせだったら総理になって独断でやるんだったら、まあそれはそれだと思うんですけど、足引っ張るぐらいならいっそ総理になった方がいいんじゃないのかな。僕は好きだよ。どの辺が好きですか。小沢さんってね、やっぱりその人をまとめていくね力持ってるんじゃないですか。他に匹敵する権力の持つ人がいないから一人が目立っちゃうんじゃないでしょうか。あんまり大衆受けはしないんじゃない。総理大臣とかには意味を感じられないんですか。 なろうかなとか形式的ポジションにはあんまり関心はないですけれども、まあ総理大臣になって、本当にみんなのためにやれるっちゅうふうに皆さんが思ってくださる時があれば、それは拒む必要はないとは思ってますけれども。あ、そうですか。うん、でもあんま好きではないです。あ、総理大臣ポジションが、ポジションが、ね、いやいや、そういうその何ちゅうか偉いポジションは好きじゃないんですか。好きじゃないです。幹事長はどうですか。幹事長は実務ですから。ああ、そうか、実務ですからね。実公務じゃないですかね。大臣っていうのは形式的なあれが非常に多いでしょう。だからそこはあんまり僕は好きじゃない。最後にですね、小沢一郎さんは何のためにって言いますか、誰のためにっていうか働いてらっしゃいますかという質問なんですけど、それはもう原点としてみんなのために、働くっちゅうのをたとえ、どんな時でも心の中に頭の片隅にでも忘れずに一生懸命努力することだと思います。収録を終えて村上龍はこんなことを考えた。小沢一郎ほど誤解されている人はいないのではないだろうか。日本の政治家には珍しく論理的だが口下手で、経済から外交まで三次元的な構想と戦略を持っていながら演説は苦手で、頭は切れるが社交的ではなく基本的にシャイな人だ。本当は政治家には不向きかもしれない。きっと孤独なのだろうが決して孤立はしない最後の政治家だと思った。皆さん明けましておめでとうございます。
おめでとうございます。自分たちの手で、自分たちの力で政策を決定し、国会を通過させる、そういう力を持っているということが非常に大事なことだと考えております。